こんにちは。このビデオはシリルレーザーからのものです。モジュールタイプの SLD 光源です。1550ナノメートル SLD 個体域光源、シングルモードファイバーを搭載。それはカスタマイズされた力の調節可能な版である場合もあります。パワー調整を選択すると、パワー調整は RS232 シリアル通信を介して制御されます。標準バージョンは固定パワーモードで、光源はボタンで制御されます。テストデータレポート。1550ナノメートル光源のスペクトル。ブートテスト。電源を入れると、モジュールのライトが緑色に変わります。電源スイッチを押すと、ボタンの横にある緑色のインジケーターが点灯します。この時点で、レーザーが機能し始めます。赤外線感光フィルムでテストしたところ、光点が見えました。市民レーザーにアクセスして、その他のレーザー製品を見つけてください。